こんばんは、平井弘明です。初心者2やります。前回初心者向けの動画をですね撮って、それが好評でしたので第2弾、その続きをやります。で、前回やったのがアプローチ、フェース管理で、バックスイング腕2本で上げて、こっからクラブと体を同調してフィニッシュにこうやって取ってくださいねっていう動きをやったとこで終わったと思うんですよ。そうで、その次の段階、まあ、これができたと仮定して、次のこの今回の動画の内容に移っていただきたいんです。で、その内容をちょっとこれからやっていきます。平井弘明のワンラップゴルフ。前回は本当に50ヤード以内の話をずっとしてて、でやっぱりそれができてきたってなってきたら、やっぱりどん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 フルショットに打っていただきたいんですよ。進んでもらいたいので、どういうことをやるかっていうと、これ今7番アイアン持ってます。7番アイアンでヘッドが自分の真ん中にまず置いてください。ヘッド自分の真ん中で、スタンスは約肩幅。これもそんな決まりはないんで、フルスイングできますよ、フィニッシュまで きっちりバランスが取ってられるスタンス幅に収めてもらえれば構わないです。ざっと取りますね。ヘッドが真ん中にこうやってアドレスをします。こういう形ですね。ここ、これがアドレスの形で、アドレスの形詳しくやると、グリップエンドからベルトのバックルにこうやって縦にこうやって拳2個入るぐらいが一応理想のボールとの距離になるので、それはやってみてください。このアドレスですね。これ、このアドレスができたら、次にバックスイングとフォロースルーを取るんですけども、どこから動かすって言ったら、クラブと腕から動かします。バックスイング、もう体からでは間違いなくないっていうことなんで、こうこう、これ今9時3時で振ってますけども、ここのポイントとしては、みーちゃんけいちゃんがすごいそれうまいんですよ。 UFO ですよ。 UFO、 どういうことかっていうと、これじゃあ一旦クラブ離しますね。でアドレスを取ったと仮定して、右側にバックスイング側に回すときにこうやってやる。その時に右手のひらは絶対地面と垂直になる。フォロースルーを取った時にも左手のひらが地面と垂直になるところにこうやって合わせる。バックスイングをね。そう、これがね、大体ミスしている、まっすぐいかない、シャンク、スライス、ダフリ悩んでる人、こうやってるから。インサイドロールダメって言ったよね、俺ね。言ったよね、うん、言った俺絶対言った。だって動画出してるもん。そうだよね。これをね、こうやってやる。そっちダメなの、ね、これダメ。ここからこのアドレスの腕と手のひら、この角度変えなきゃいいのよ。一番簡単で優しくて一番ナイスショットが出る方法は何もしないで、そう、こうで戻ったらそのまんま、そう、これだけでできない人いるの。何もしてないじゃん。何もしてない、何にもしてないができない人がいるから。じゃあ何してんの。何かしてるの。何してるのね、本当だよね。何しちゃってんのって感じでしょ。そういう理論が入っちゃってる。そう、まだ基本ができてないのに理論を入れちゃってる。そう、そういうことになっちゃう。そう、ここからこうこう、できそうでしょ。そう、じゃあこの右手の平らにパーにしてるからイメージが湧きやすいんで、今度握ります。グリップをしてしたら、すごく右手のひらを意識しないと難しいんで、右手のひらを意識してこの位置。テストしていい？話してみてね。合格だよね。もう一回合格見せていい？いくよ。合格ですよね。これです。俺それあれだ、不正しちゃう。こうやってこうやってやっちゃう。不正しちゃう。反対側行くね。左側。
まっすぐでしょ、ね、そう本当に不正チェックしてね、ズルしてないってことこっからこう、本当だね、まっすぐでしょ、垂直でしょ、うん、そうそれ何だっけ、それ UFO です。みーちゃんけいちゃん得意だから、みーちゃんけいちゃんはこれ絶対インパクトゼロが一番うまいと思うそれぐらい大事なこと、見てたらコメントしてほしいね、間違いないみーちゃんけいちゃんお願いしますね。そう、これをアプローチ前回やったじゃない、あの動きでハーフスイングの中に、要は、もちろん手のひらも大事なんだけど、バックスイングでは右肘を畳む、フォロースルーでは左肘を畳むっていう動作をスイングに入れてほしいっていう意味なのね。それで打ってみるね。畳む、畳む。これ勘違いしていただきたくないのは、畳んでるんであって、引いてはいないってことなの。引きそうだよね。でしょ、うん、そう、畳めば引かないの、張るから引くの。あ、そうなの。これはね、今のは6万5000円だな出たでしょ、久しぶりに出た、売りに出てるから。そう、そう、もう一回言っていい、大事なんで、畳めば引かないの。そうなの。そう、伸ばそう、要は引くから伸ばそう、伸ばそうとするでしょ、それが引くの。畳んでたら引けないの。え、じゃあ引いちゃって悩んでる人は畳もうとしてみたら。そうよ、そうよ、こうやって畳んだら絶対引けないから。そっか、うん、畳めばね、畳めば引けないんだ。そう、そう、内旋すれば、そう、引かない、引けない。そう、突っ張るから行くとこなくて引くの。そうなんだ。そう、これ大事。本題戻っていい？畳む、畳むね。右肘畳む、左肘畳む、それを全て同調の連動の中に入れてあげる。畳む、畳む。畳むっていうのはそれぐらいね。そう、これぐらい。これなしね。あ、右手が伸びた状態で畳んでるからこれぐらいっていうこと。そう、こっちも左腕が伸びた状態で畳むからこんなもん。はいはいはい。そう、なるほどね、綺麗ねそう、だから伸びて伸びる。なるほどね。そうで、そう、伸びてない方はきっちり邪魔しないように畳んであげる。そう、それがすごい大事。バックスイングとフォロースルーが右畳む、左畳む。何が難しいって、喋りながら打つのが一番難しい。そうだ、それそうだ、うん、そう、今のは畳んで畳んでる中に前回の腕と体の同調が入ってる。そう、でもなんか畳む畳むを意識したら当たんなくなっちゃいそうだけど、うん、それはまたね、どんなイメージで当たんなくなっちゃいそうな感じする？縮まっちゃうってこと？そうだね。じゃあそういう人が結構いるとします。そういう方にはギリギリまで畳まないで、こうやって、うんうんうん、ピンって貼る必要はないけど、なるべく貼っててっていうぐらいで、同調でこうやって、こっちの方がイメージ出る。俺は両方出る。あ、どっちでも出る。どっちも出る。どっちでも気持ちいいだけど、もちろんイメージの問題があるから、畳んだ方が、あ、なんかクラブがこう小回り効いていいっていう人もいれば、伸びてた方が力入るっていう人もいるから、それはもうお好きな方でいい。その代わり伸びてる人だったら余計に手のひらは意識した方がいい。あ、そうだ、垂直、ここで垂直、ここで垂直。だからこの向きね、これ絶対ダメ、これもダメ、これじゃなきゃダメ、うん、そこはバックスイングで右肘伸びてる人は絶対、フォロースルーで左肘伸びてる人も絶対。そう、それはもう平の向きっていうのは絶対垂直になってないとダメ。うん、これじゃなきゃダメなの。ダメなの、ね、そう、そう。だからそこは畳まない人は余計に意識した方がいい。畳みながらスイングを大きくしていくと、それは
畳んでんの、それとも普通に言ってんの？普通に言ってるけど、うん、畳はすごい意識してるよ。あ、意識してるけど、うん、畳みながら普通に打ったら今、うん、ああいう次のステップの今動画だけど、そう、ああいうふうにきっちり畳んでってやる意識は絶対持った方がいい。でこれなんでこの動画を撮ったかっていうと、もうね、世間の右肘がやばいの。そうなの？うん。どうなってるの？あ、そう、まっすぐ上げるの。そう、しかもこうやって上げてるから、ねじって、うん、一番簡単で一番ナイスショットが出るのはこうじゃん。そうだね、うん、逆だからこうやって上げてる。あ、これがね、うん、こうやって上げてこうやって下ろす。超難しくない、うん、難しいの。あのそのテストとしては10球打って、うん、それが9球8球ナイスが出なかったら超難しいっていうことで判断してもらった方がいい。そりゃそうだね、うん、そうだから、そのそんな難しいことやる必要なくて、もう本当に畳んであげる、うん、十分あれでいいショット出る。そうで、あのナイスショットが出るっていうのは、畳んだ時にもちろんクラブ動いてるじゃない、それに対してタイミングよく自分の体がこっちこっちって動いてるだけ。ただ前回も言ったようにバックスイングっていうのはそんなに体回さないで腕2本で楽に取れる位置だけで十分ですよってこと、グーって回す必要はないですよってことね。その代わりこっちでそのストレスを発散してあげる、そういうイメージを持った方がいい、うん、そうだから第2弾としてはこの右肘左肘のバックスイング中っていうか、あの、まあスイング中の畳み方、使い方っていうのがこうきっちり取れてれば、スイングっていうのはすごく安定してきますよっていうことがすごい最初に言いたかった、初心者のうちに。そうだね、あ、なるほどね。そう、これはねすごい見てても大事で、自分の感覚で打てるようになっちゃったら直すのめちゃくちゃ大変だから先にやっといた方がいい。なるほど、うん、前回も口で言った例えば腕体全部っていう感覚あるじゃない、これに続いてこう畳むっていう感じだね。そう、右畳む左畳むっていう、うん、そういう風になんか暗号として覚えると意外と動きやすいかもしれないんで、そう、もちろんこれ3段4段ってやってくるんで、で大体5段6段ぐらいになってくるともうクラちゃん取れますからそれぐらいになります。そうなんで、それをちょっと今回第2弾としては、あの肘の畳み方を少しあの練習場でトライしてみてください。はい、で気に入っていただけたらチャンネル登録とグッドボタンの方よろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。この度ワンナップゴルフのオンラインサロン始めました。セクシーショットありのマル秘映像ばっかりでございますので、ぜひ興味ある方は入会していただいてですね、知ってるあれっていうネタをですねコンペとかで言っていただければと思いますので、ぜひご入会よろしくお願いいたします。